業による成長が生き残りの鍵。最近非常に多くの経営者が事業展開に注目しています。弊社船井総合研究所は毎年800本前後のセミナーを開催していますが、2023年のセミナーで特にヒットした経営テーマの一つが新規事業でした。本業における成熟化が避けられない今、周辺もしくは飛び地の業界に目を向けて旬な新規事業にチャレンジしようという企業が増えています。そして証券を維持しながらコングロマリット化をすることで企業の成長スピードを維持したい経営者も多いのではないでしょうか。そんな新規事業を行うにあたって重要なのが企業ビジョンの位置づけです。どんなにいいビジネスモデルでも現場で実行する担当者や投資判断を行う経営者に自社がそれに取り組む意義、将来ありたい姿が明確でなければうまくいくことは難しいです。新規事業を行いたい企業は今一度この点を考えてみることをお勧めします。